ずっとみんなの前に立つのが怖かった。結局お姉ちゃんがいないと私はダメなのかなって。でももう怖くない。ポピパのみんなと一緒だから。バンドを始める前より堂々とできるようになった気がします。それはきっとポピパのみんなといろんなことを経験したからだと思ってます。自分のことが前よりよく分かったり、前よりみんなと仲良くなって、雨上がりには虹がかかるんだって知りました。みんなと一緒にいるとちょっとずつなりたい自分になれそうな気がするよ。私ポピパでよかったなって改めて思ったんだ。私も今キラキラドキドキを感じてるよ。